はい、皆さんこんにちは。自動車ジャーナリストの今井ゆうきです。今日はこちら新型ボクシーご紹介したいと思います。まあ、いろいろ刷新されまして非常に注目度の高いモデルです。2021年で、まあ、発売から10周年ということもありまして、かなり気合いの入った刷新がなされております。まあ、それだけに注目度が非常に高いということでですね、まあ、購入ガイドという感じで皆さん待っている間に見ていただけたらというふうに思いますので、気合を入れて内外装と使い勝手編をお届けしてまいりたいと思います。はい、というわけで今日も最後までご覧ください。チャンネル登録高評価ぜひぜひよろしくお願いします。はい、それではエクステリアフロントフェイスから見ていきたいと思います。まあ、今回ですね、やっぱりミニバンということもありまして注目は室内だと思うのでエクステリアをさらっといきます。はい、というわけでですね、やはりボクシー、ノアとボクシーありますけれども、ボクシーの方はよりやんちゃな押し出し感の強いフェイスとなっております。まあ、すごいですよね。このライトがめちゃくちゃ細くなってかなり鋭くなりました。で、まあ、ここにもですねライトのユニットがあるので、これが目に入りがちなんですけれども、この辺はですねシーケンシャルターンライトとかそういう感じになっておりまして、この辺にこうライトのユニットが入っているというね、二段構造みたいな感じになっております。で、やっぱりボクシーとのは一番大きく違うのはフォグランプのありなしだと思います。ボクシーにはフォグの設定がこの中にないので、少しですねこの辺がこう面っぽい感じの構成になっていて、これもですね縦長の顔っていうのを非常に大きく表しているかなっていうふうに思います。で、グリルもですね、もうねこれ自体がエアロパーツみたいな感じで非常に凝ってるんですね。ファイヤーパターンみたいな模様が入ってたりとか、それからもうギラギラのクロームが入っていたりとか、やっぱりこうミニバンに乗るからにはそのミニバンらしい押し出し感っていうのを非常に求められていて、特にノアとボクシーの中でもボクシーはそちらの局面が大きいというかね、需要が高いというような感じもありますので、まあその辺をデザイナーさんも意識して作られたんじゃないでしょうか。メタルみたいなね、こうギュッとこう四角い顔をですね大きく見せるような、そんな感じのデザインになっています。はい、それではサイドビューです。まあ、フロントビューの時に言ってなかったんですけれども、サイズが少し変わりました。全長ホイールベースは変わってないんですけれども、全幅でですねプラス 35mm、まあ、エアローバージョンとちょっと数値が違いますけれども、標準車で 35mm ということで、あとですねこの全長が大きくなったんですね。プラス 70mm ということで、結構7センチってね大きな違いだと思います。というわけで私が横に立っても相当背高のパッケージになってるかなって思いませんか。これはもう外から見てですね、一見して室内が広いよっていうのを表現したかったっていうふうにおっしゃってたんですけれども、それが見事に表現されております。まあ、ちなみにこのプラス 70mm っていうのはシャークフィンのアンテナも含めての 70mm なので、まあ、実際問題はね 70mm って言っても室内に使われているのはですね 70mm ほどではないんですけれども、それでもですね乗ったらめちゃくちゃ大きいその室内空間っていうのをですね実感体感できるような、そんな感じの拡大になっています。まあ、まずですねもうウィンドウエリアがすごい広いですよね。そしてやっぱりこう運転の時にもお話ししますけれども、この三角窓が非常に大きく取られていて、もう本当に死角が全然ないって言ってもいいぐらいめちゃめちゃ視認性が直接視認性が高いです。そしてウィンドウも結構上までしっかりあって、まあ、デザイン的にもですねこのボディとそれから窓のエリアのバランスが非常に美しいですよね。かなり芸術的な感じのサイドビューになったかなと思います。それからまあこのボディカラーもですね今回設定がすごい豊富で、いろんなカラーがミニバンと、ね、思えないような、これまでミニバンに設定されていなかったような派手な色とかニュアンスカラーが用意されたんですけれども、ボクシーもねこのちょっとこうブルーグレーみたいな素敵な流行色が導入されまして、この上のですね黒いウィンドウエリアとそれからこのボディのカラーが非常に映えるような、そんな感じのバランスになっているかなと思います。でピラーのところも樹脂でブラックアウトをされていて、ここもですね外窓のエリアをねしっかりと大きく感じさせるっていう装飾になっていると思います。はい、実はサイドビューで私すごく感動したのがここです。ここになんとですねボタンが埋め込まれてるんですね。でこれを押すと何があるかというと、ここでオープンクローズができちゃうんです。これすごい斬新だから、バックドアのユニットの中の下のところをこうわさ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 わしなくてもここで開くんですよね。で、まあ、2つボタンありますけれども、後ろ側のボタンで開きます。そしてこの手前側のボタンを押すとこのように途中で止まってくれるんですね。だから後ろに、すぐ後ろに車が止まってる時とか、この辺にちょっとね障害物があってこのまま開いちゃうとそのテールゲート自体に傷が入っちゃうみたいな時はですね、ここを押せば
途中で止まってそこから閉じるというような機構になっております。ですから開けます、はい、そしてクローズも手前側のボタンでできます。開ける閉める、開ける閉めるなんですけれども、ここで全て完結できるようになっているっていうのはもう非常にいいと思いませんか。ちなみにここにもですね、ちゃんとこうロックを解除するためのこのボタンが中にね仕込まれているんですけれども、ここから電動で開かないんですよね。こう自分でこう引っ張っていってもこんな感じでこう全然開かなくなっちゃうので、あれここどういうことだろう、ちょっと後で聞いてみますけれども、まあ、ここでオープンクローズするのが一番いいのかなっていう感じもしました。はい、タイヤホイールです。非常にシンプルですね。美しいと思います。この、まあ、2色で、ね、塗装しているっていうこのホイールは最近の流行のデザインではありますけれども、このですね、シルバーの面とガメタみたいな色で2色で塗装されているんですけれども、このですね、面構成のおかげで非常に、モダンな感じのシンプルな感じなんですけれども、モダンさっていうのを、兼ね備えている、そんな、ホイールデザインになっています。まあ、ちなみにこちらのパッケージに関しては17インチ205-55の17インチのタイヤ装着しておりまして、採用されているのは、まあ、東洋のミニバン用タイヤという形になっております。はい、リアビューです。こちらもですね、面構成を非常に強く感じさせるようなそんな感じの仕上がりになっています。シンプルながらにですね、非常に押し出し感のっていうかね、面みたいな感じの黒ボディカラーみたいな感じになってるんですけれども、これなんかすごくおしゃれだなって思わせるポイントがここなんですよね。やっぱりブラック のライトのユニットが入っているということで、色をね、なるべく隠すことでこの面の強さっていうのを余計にね強調させているような気がします。でやっぱりね、ハイブリッドエンブレムついてますけれども、ハイブリッド車以外ではここ黒いエンブレムになりますので、これもまたですね、非常に、その押し出し感を感じさせるような、まあ、黒シルバーしか使ってないみたいな感じのイメージになっていて、非常にここもですね、都会的でモダンでありながら、そのミニバンらしい押し出しさもリアビューで感じさせるという感じになっているかなと思います。まあ、大体この辺までね、そのユニットライトのユニットが入ったっていうのがすごくすごいですよね。これだって光るよね。ちょっと光らせてみますね。はい、今エンジンオンしております。はい、それではこれで、はい、リバースです。はい、ドライブ入れました。右ウインカー、左ウインカー、そしてハザード、はい、という感じでやっぱりね光ってますよね。ここにライトのユニットが入っている、そして、ここに、そのウインカーのユニットが入っていると、ターンランプのねユニットが入っているということもありまして、ここまで光ればやっぱねちょっとこうお金を出す価値があるというか、まあ、このクラスのミニバンで非常にねやっぱりこうライトのユニットが進化してきたなっていうことを感じさせるなって思いました。はい、そしてやってみるね。この大きさのドアが開きますから、まあ、これぐらいの室内があるわけですよ。で今回少し低床になりましたので、もうこのゆとりめちゃくちゃいいですよね。こうだから、これを、まあ、3列目を跳ね上げたりとかすることもできますけれども、かなりですね室内空間的に使いやすいようなパッケージになっているかなと思います。それを検証していきます。さあ、それではですね、一番注目の3列目シートのアレンジやってみたいと思います。これはもう台を重ねるごとにもう本当にマーベラスっていう感じなんですけれども、まあ、今回も本当にすごかったです。倒す、あ、もう上がった、バン、これで OK、 片手ですよ。もう一回いきますね。ここにレバーあります。もう引くと同時に上がるんですよね。でふわんと、片手しか使ってないんですよね。これ本当に女性でもあっという間にアレンジできるんじゃないでしょうか。戻す時もすごいです。これで終わり。これだけ簡単だったらすごくフレキシブルにいつでも使えますよね。もう気になった時にすぐ使える、これが本当にすごいなと思います。はい、そしてこの真ん中のヘッドレストなんですけれども、ちゃんと収納されてます。なんとここです。こういう風に専用のしまい場所があって、こんな風にですねしっかりと
差し込めちゃうんです。はい、そしてやはりトヨタのですねハイブリッドカーならではのですね、このアクセサリーコンセントもこのヘッドレストの下に隠れていますね。これが電源になっちゃうっていう、普通にコンセントさせちゃうっていうね、トータルで 1500W まで使えるので、もう本当にこれ、まあ、災害時のためだけじゃなくてもね、ちょっとこうリモートワークとかいう時にもすごくいいのかなと思います。まあ、大体ですねここでもうリモートワークできちゃうんじゃないか説がもうありますので、すごくありがたい。もうこれぜひねつけていただきたいなと思います。ハイブリッドの方はぜひつけていただきたいなと思います。はい、それではですね後部座席行きたいと思います。やっぱミニバンといえばここが一番気になってるかなと思うんですけれども、今回すごいのがつきました。行くよ、この辺見ててくださいね。行きますよ、ピヨン。ということでですね、ステップが出てくるようになったんですね。でこれはすごく要望が多かったんですって。例えばその子供さんが乗り込む、あとはご高齢の方が乗り込む、あとスカートの女性の方が乗り込むのに、確かにここまで上げるのとここまで上げるのではもうその足のさばきが全然変わってきますよね。というわけでこれをつけたんですが、これすごいのがからくり式というかメカ式になってて、このスライドと連動することで出てくるので、すごい低コストでできたっていうのがポイントだそうです。だからまあコストを、まあ、私たちのだから販売価格というかね、購入価格に影響しないでこれがついたということがね、まあ、例えばほらキャデラックのねエスカレードとかにもあるけれども、ああいうこうすごくねお金のかかったシステムではなくて安価に実現させたっていうところがやっぱりねそのトヨタならではというようなおもてなしの精神の表れかなと思います。というわけで乗ってみますね。で乗り込むとすごいんですけれども、左右のですねこのヘッドクリアランススペースが、こっち左 35mm 右 35mm ということで、結構ねこの横も大きくなったんですね。で室内高もですね、プラス 50mm ということで結構高くなりました。もう見てくださいよこの広さ。ちょっとこっちに乗った方が分かりやすいかしら。乗ってみますね。この広さですよ、見てめちゃくちゃ広いんですけど、もうびっくりの広さなんですけど、こんな風にめちゃめちゃ足を楽々組めるようなニークリアランスもございます。でこれもね、いやもう本当にこんなのねアルファードベルファイアかっていうぐらいの機能がついちゃったんですけど、この机がついちゃいました。でここにちゃんとほら、あしかもタイプ C じゃんね、USB のこう差し込み口がちゃんとついている。だからデスクとしてもこれって社長送迎車になっちゃうぐらいの機能を備えちゃったっていう感じですね。で、ドリンクホルダーも2個横に置けます。このテーブル自体もこのロック機構になってるので、ちょっとあれロック機構になってるので、耐荷重量はそうでもない感じはしますけれども、でもこのロックをすれば割としっかりした感じのおしつらいにはなっているという感じです。そしてなんと見えますか、オットマンがついたんです。はい、オットマンがあるので膝のこうゆったりさがさらに上がったっていうのと、こんな感じのゆったりシートになりました。ニーレストがあるので、もう本当にこれで仕事の疲れもいっぺんに吹き飛ぶわ、日頃の家事の疲れも吹き飛ぶわみたいな感じのゆったりした室内空間を楽しんでいただけるっていうのがポイントかなと思います。これもやっぱりその今までノアとボクシーをこう市場に出してきた中でお客様のね声をこう拾ってこのシステムを作り上げたということなので、やっぱりね一緒にメーカーとお客様が一緒に育ってきた車のいい例なのかなと思いました。めちゃくちゃゆったりします。なんかね意外とシート自体もちょっとこうボコボコしたこのグリップのねいいそのなんていうんですかね、結構凝ったねファブリック入ってますよね。全然安っぽさのない非常にしっかりしたいいシートなんですけれども、これも柔らかすぎずに非常にちゃんと反発してくれるので、体が沈み込みすぎずにすごくね座り心地が良くてびっくりしちゃいました。はい、というわけで本当に居住性の高い空間になっているかなと思いますけれども、さらにですねこれをしまって、はい、しまって上げてこの前側のレバーを引くと、見てくださいよこの
超ロングスライドというわけで、足元がもうめちゃくちゃ開きます。だからこんな感じになるんですよね。すごいでしょ。でこうなると、まあまあ、あの3列目シートはですね、あのもう使えなくなっちゃう、膝前がねもうピチピチになっちゃうので使えなくなっちゃいますけれども、これ跳ね上げるとめちゃくちゃ広い4人乗りの車になれるわけですよ。でここに ISO フィックス、 ISO フィックスがついているので、ここにねあのチャイルドシートを搭載できるということで、こっちにチャイルドシート乗せて、ママさんはこっちから入って子供さん乗せる、そしてこの足元にもベビーカーを置けるってことができちゃうわけ。これがね本当にめちゃくちゃ利便性の高さ、やっぱりねこのノアとボクシーが人気の理由がここにあるっていう感じがします。はい、そしてですね、今あの室内から見てますけれども、ここにほらシートヒーターもあるんですよね。だから後ろのクライメートも本当にしっかりしてる。あの室内が大きいので冷えないんじゃないかとか温まんないんじゃないかっていうのはここでもう払拭されてるのかなと思います。でシートヒーターが左右にあって、まあ、本当にこれでアルファードベルファイアを食うぐらいの勢いでね、あのいい送迎車になるんじゃないかなと思いました。そしてこれもあるんだよね、ペコ。エンターテイメントシステムもちゃんともういきなり最初から入ってます。なんか美しく収納できてるっていうね、綺麗に乗れるっていうのがすごく嬉しいですよね。はい、そしてですね、今3列目シートを跳ね上げました。もう跳ね上げるのもわずか何秒って感じなんですけれども、跳ね上げるとさらに下がります。いくよ、グイーン。だってここまでねもう3列目シート来てますから、こんなに下がるんです。ちょっとこっちもやってみます。すごい軽いのでこんな感じでベビーシート、チャイルドシートごと後ろに下げちゃうこともできると思います。これすごいですね、本当にちょっと圧倒されちゃう。でこのスライドシートで一番やっぱりすごいポイントは、このシートに内蔵されたシートベルトがちゃんとついていることなんですよね。だからこのピラーに影響されずにちゃんとシートベルトをアジャストできるっていうのが私いいなと思いました。まあ、ちなみに先代のアルファード、先々代のアルファードかな、このシートの中にシートベルトを組み込むっていうのが結構大変だったっていうのを聞いたんですよね。これがノアとボクシーにも入ってきて、さらにこの、ね、シートにちゃんとこの7人乗りの、ね、バージョンにちゃんとこう搭載されているっていうね、こうモデルの凄みというかね、こうそのなんていうんですかね、ヒエラルキーのこう底辺化というか、もう技術の底辺化というか、本当すごいなと思いました。ちょっと私今軽くてかだいぶ感動してます。はい、ちなみにですね、この状態にするとなんとこんな感じでシートがペタンって倒れちゃうんですよ。でこのシートの肩のところとこの3列目シートの収納が全く干渉しないでストンと寝ちゃうっていう、これがまあ技術、まあ、開発者からするとすごくね、あのシート設計の上でのキーになってきたところなんだそうです。でもこれは本当にすごい。しかも今回オットマンありますからねこんな感じで鉱石がもうベッドになっちゃう。ちょっとこれは本当に感動ポイントなので厚めに撮ってしまいました。ぜひこれはね、あのなかなかまあディーラーでここまでできないかもしれないんですけれども、こういうこともできちゃうよということを覚えておいてください。ちなみにもうこんなこのまま配達できちゃうんじゃないかと思うぐらい、コストコ1軒買えちゃうんじゃないかというぐらい、すいません言い過ぎました。でもそれぐらいのすごいすごい室内空間です。いやしかもやっぱね、閉まった後のこの裏も綺麗っていうのがすごいよね。はい、インテリアです。まあ、運転席って言うべきかな。はい、今回ですね、あの上級グレードなので結構中綺麗です。であのドアパネルもですね、やっぱドアすっごい大きいですよね。めちゃくちゃ大きくて、本当にガラスエリアがすっごい広いなっていう印象を受けます。もうここから開放感を感じさせるんですけれども、こうやって見てみると、はい、シートもすっごい綺麗なんですよね。でこのようにですね、ここが、まあ、ちょっとコンビになっていて、の合皮とそれからこのファブリックのコンビネーションなんですけれども、このファブリックもちょっとね、あの面白い型押しがされていて、熱でプレスしているのかなと思いますけれども、かなりですね立体的にポコポコしたような感じのファブリックと、それからスムーススキン調のこのようなレザー風レザー調合皮との組み合わせになっておりまして、めちゃくちゃ高級感あります。
ね、おしゃれですよね。これ実際ですね、座ってみてもすごくね、ちゃんと体圧分布考えられているような感じがして、非常にですね、柔らかくない、決して柔らかくはないんだけれども、すごく収まりのいい、体の収まりのいいシートになっているなっていうふうに思いました。でステッチもですね、ちょっと濃いブルーで入っていて、めちゃくちゃおしゃれなんですよね。はい、それでは乗ってみます。足入れがめちゃくちゃスムーズです。はい、こんな感じです。非常にシンプルですよね。とてもよく考えられていて、かつシンプル、カビすぎずに、そして好みをあんまりね感じさせないような、シンプルかつ上質な、インテリアになっているな、なりだったなという感じがしました。で、はい、ここにパワースイッチがありますので入れたいと思います。ハイブリッドですので無音でスタートをいたします。まあ、今回電池の容量が上がったということもありまして、モーターの走行域非常に上がったそうです。それから、まあ、今ちょっとエンジンがブンとかかりましたけれども、ここも走りの質感の向上というところに貢献しているということもありますが、電装系がもうめちゃくちゃ綺麗ですよね。こっちとこっちがメーターになっています。でこの中がフルグラフィックになっているんですけれども、フルグラフィックエリアが非常に大きいです。変更させていくことが可能です。まあ、この辺もですね、他のトヨタのモデルと同じくですね、非常にバリエーションも豊かですし、面白い感じの、ね、必要な情報がちゃんと整然とこう得られるようになっていると。でどこが できるかというと、ここでできます。はい、そしてこの画面も非常に大きくなりました。これもね、ディスプレイオーディオの対応なんですけれども、これぐらいのサイズがありますので、まあ従来品よりもかなり格が上がったような、そんな感じのディスプレイになっていて、非常にね、所有欲を満たすような、そんな感じの美しいディスプレイになっています。これがちょっとこことつながってるみたいな感じの、はい、デザインになってるんですよね。先進的で美しいと思います。そしてプライメートもこんな感じで独立をしております。ちゃんとこういう風にボタンが独立しているので分かりやすいですよね。使用感としてすぐに使える、雪釣りでもすぐに使える。起きた。はい、こんな感じでやっぱエージェントもやっぱり入っていて、このトヨタのですね、エージェントは、まあ、音声認識型のボイスコマンドシステムですけれども、こんな風にですね、インターネット回線と通信しておりまして、ニュースを教えてくれたりもします。でこういう風に乗り込んだらね、最新のニュースを教えてくれたりとかもしますし、もちろんどこかナビでどこかに行きたい、住所設定、目的地設定とかもこのエージェントでできますけれども、それがここでできます。これで押して、発話でオーダーができると。でこれに慣れるといちいちこう文字入力するのがめんどくさくなっちゃうぐらい、このエージェント賢いのでぜひ使ってください。はい、そしてシフトノブですが、こういう形になりました。ちょっとねプリウスみたいな形状になったんですけれども、リバース、はい、ドライブで、ハイブリッドなんでこの B っていうのもあります。はい、という感じでここにピッがあるんですけれども、非常にこれも先進的で使いやすくなりましたし、コンパクトになりましたよね。その他にですね、このようにこれパーキング、自動パーキングシステムのボタンがあったりとか、それからこれビューなんですけれども、こんな風に、はい、アラウンドビューでね、周りがよくわかるようになっておりますので、非常に美しいです。これも使いやすいなと思います。まあ、大きな車怖いなって思うような恐怖心を全て車側が拭ってくれるみたいな感じのインテリアになっています。そして、まあ、ハイブリッドなんで EV モードあったりとか、まあ、ドライブのモード変更ができたりとか、はい、このようにですね、大きな小物入れがあったりとか、この中に USB の、ね、シート A があったりとか、非常におもてなし心のあふれたインテリアになっています。でこのようにですね、いろんなこうね、滑り込ますとこがあったりとかねっていうのもあるし、 HDMI もあって、まあこれはリアのエンタメシステムに連動してるかと思われますけれども、そんな感じです。そしてまあドリンクホルダー、それからこの中にボックスティッシュがそのまま入るんですって。それもね、このコンソールボックスの使い勝手の熟考の末という感じです。そしてさらにここにボックスティッシュがまた入るんですって。それもすごいなと思うんですけれども、まあ、こんな風にですね、ちょっとコンパートメント分かれたような小物入れになっているというところ、ここもまあ使い勝手をいろいろとね、フレキシブルに使っていただきたいという気持ちの表れだそうです。ちなみにドリンクホルダーがここにもあるので、これもね、ユーザーの声の反映の結果なんだそうです。はい、ちなみにですね、このドライブモード変更するとですね、
スポーツエコ、あ、パワーエコノーマルモードがあるんですけれども、これが押すとメーターの中がね、はい、ノーマル、パワーモード、そしてエコモードというふうに変わります。まあ、こういうところもですね、あのスポーツカーみたいで非常にかっこいいですし、まあ、あのエコ運転したい時にあのエコの画面が見て取れると気持ちがね、そう、運転する気持ちがエコに向かうのですごくいいんじゃないかなと思いました。はい、というわけで今日は新型のボクシーの内外装と使い勝手編をお届けしてまいりました。こちらね、やっぱりね、あの人気になるな空っていうようなね、知見がギュッと濃縮されて、すごくやっぱりね、お買い得ないい車に仕上がってるなっていうふうに思いました。まあ、なんといってもそのお買い得感が見えない、もう本当にクオリティが高く非常に品質が高い、高見えするっていうところがポイントかなっていうふうに思います。皆さんもね、もう販売店に試乗車あると思いますので、ディーラーで試乗または実車チェックしてみてください。それでは今日も最後までご覧いただきましてありがとうございました。チャンネル登録、高評価で応援してください。自動車ジャーナリストの今井由紀でした。バイバイ。